書きの時間は増えるのか。やってみた。やろうと思ってもダラダラして1日無駄にしちゃうことあるよね。ポモドーロタイマーはまず25分集中して作業して5分休憩、これを繰り返すよ。そしてやってみた感想、前より安定した時間集中できるようになったね。ただデジタルで作業する場合、画面の見過ぎには注意。私はやりすぎてお昼に頭痛くなったりしたよ。結論、ポモドーロタイマーは効果あり。そして寝る前にはスマホの画面を見ないようにしてちゃんと寝て、夜だけに限らず画面はずっとは見ないようにしてこまめな休憩をしよう。